はい、こんにちは。建築写真家、田岡です。日頃は YouTube チャンネル田岡カメラをご視聴いただきありがとうございます。ここのところね、ずっといろんな全国のね建物の方を、紹介する投稿を続けていたんですが、今日はですね、ちょっと久々に、レビューの方をしていきたいなと思います。松山行った時にもね、僕使ってたんですが、このカバンなんですが、今日はこれではなくてですね、この YouTube をですね、見ていただいてた、メーカーのご担当の方からですね、ぜひレビューしてほしいということでバッグが1個届きました。それがよいしょ、こちら。メーカーさんは中国の K&F コンセプトさんという、会社のですね、こういうバッグで、ちょうど僕がですね、松山でも使ってたバッグをですね使ってるうちに、ちょっともう少し一回りちっちゃい方がいいななんて思ってたら、まさにそんなタイミングでこういう大きさの少しねちょっとちっちゃめのサイズのリュックになるんですが、送られてきたということで、せっかくですのでねちょっとご紹介していきたいなと思います。大きさの方はですね、こちら僕が使ってる普段の白馬のねやつと比べると大きさ分かりますよね。違いが若干一回り二回りほど小さいサイズ。ちっちゃいながらにもですね結構便利そうな感じでして、ここに開封のファスナーとロックがあって、でこうやって開けるとこういう感じで、こんな感じ、はい、ちょっと暗いと思うんでね中までね奥見にくいかもしれませんが、結構ねこれね深いんですよ。でこの上をファスナーを閉じればですね、ここをくるくるっと巻いて、でそれに対してこのロックを閉めて、長さは後で自分で調整できるので、結構容量がね入るんじゃないかなと思います。じゃあ上からばっかだとね非常に入れにくいんですが、こういったバッグってカメラマン用のねカバンってこういうサイドでねこうやって、今分かりますかね、これファスナーで簡単に開くようになってまして、同時にね簡単に閉めるで開いて、でさらにこれ面白いのがこれ引き出し式になってるという、これ使わなければ使わないでもね入れられると思うんですけど、やっぱり出し入れのことを考えるとこういったものを使ってやった方がいいかなということで、実際にじゃあ僕の機材はねどんなもんこれ入るのかっていうのをちょっと実際に今日用意してるね普段使ってるカメラを入れてみたいなと思いますが、まずキヤノンの EOS R5 です。アダプターをねかました状態ですので、ちょっとこの厚みがねある状態のカメラなんですが、こういう形にね、仕切りは自由に動かせます。こうねサイズをこうやっていろいろ変えてできますので、僕の方でこんなサイズかなというところで、こいつをね、ちょっと横には入らないのでもう縦にちょうど入れる感じで、隙間にストラップをちょっと突っ込んでみましょう。よいしょ。ね、こんな感じでまずボディがこういう状態で入ります。で続いて、僕建築専門ですからよく使うレンズというと、まさにこの 1124F4L キヤノンさんのね EF レンズ、結構高価なレンズですので、しっかりちゃんとガードしてもらわないと困るんで、そういった意味で安心できるバッグかどうかっていうのは僕の中では非常に重要なポイントになりますが、これですね見るからに大きさはすっぽりははまりませんが、一応ですね横に押し込めばちょっと斜めになりますけど入ります。これ通常の経由でいくともうこれ逆には多分入らない。それをここはしぼんでるので下がこういう形で入れれば一応入ると。50ミリだともう難なく入ります。これもねでもさすがに、フードつけた状態だとあるんでしょうけど、なくせばなんとかね下向きでも、入れられるかなとは思います。これね、はい、僕フード外さないんでね、つけたまんまでいくとやっぱりこういう向きかなと。高さなんかはちょうどねいい感じで収まってます。でこの 1124mm もなんとか高さにはちゃんと収まってるぞと。でもう一個重要な僕のね、もう欠かせない TS17mm のレンズ、こいつもこの1124を入れた状態で今度反対側のこっちにちょっと膨らむんですが、これバンドで止まるんですね。でこれでねマジックテープでちょうどいいんですが、こうやってバンドで留めるようになってるので、一応ねはみ出ないようにはなると。
まあこうやって見るとなんか無理くり入れてる感がありますが、これをそのままじゃあバッグの中に入れるとどうなるか。じゃーんとかね、すっぽり入りました。よいしょ。はい、どうですか。そんなに膨らみも違和感なく、ケースからは少しはみ出てましたけど、その分をカバーするようにこのバッグのね全体の大きさがそれをねちゃんと包み込んで、このサイドもしっかりクッションがついてるんですよね。これね、クッションのサイドにはまたさらにねこうバッテリーとかあとメモリーカードを入れられるそういった部分がこれちゃんとついてます。でこういう形で、だからあんまりこれをね干渉してもしかしたらちょっとレンズとね嫌がる人はいるかもしれないですけれど、まあ、それでも必要にして十分なね機能かなと。ちなみに反対はこれありません。ただこれ多分三脚入れるようなんですね、ちょっと今日今ここ三脚用意してないんであれですけど、多分三脚突っ込めばここに入って、でこれが三脚を止める、これもね解除してここに三脚突っ込んで入れて、これで止めると三脚がこう収まるという感じです。はい、でさっきさらにこの上の部分はじゃあまだどれだけあるかっていうと、これ中にレインカバー入ってるね。一応防水なので、ある程度の、防水の処理はねされてるということなんで大丈夫なんでしょうが、さらにこういうねカバーがついてるのでさらに安心ということで、それがこの中に入ってるのと、さあじゃあこの中にじゃあどれだけのものがまたさらに入るかというと、もう一個これ僕の相棒でね 1DX Mark III、はい、ごっついです。 L 型のプレートまでつけてねごっついんですが、こいつも難なく入ります。ちょっとね中はねもう少しなんか1枚ぐらい仕切りがあるといいかなと思うんですが、そこまでちょっと贅沢は言えないんであれですが、これをね入れた状態で、こういったね、バッテリーのコードの類のものもよいしょ、ちゃんと上からこう突っ込んでやればいろんなバッテリーあります。こうやってねしまうことできます。結構ふかふかして、このサイドも上もクッション材みたいなのがちゃんと入っているので保護されている感じはするので、機材入れる分には非常に安心かなというふうに思います。でこれ閉めて、でちょっと入れることによってね、かさまるんですけど、これでギュッと締め付ければよいしょ、こういう感じで入ります。カメラだから今これで2台入ってますが、まだ余裕あるのでね、これが 7R4 ですけれども多分入る。でもね多分入れ方とかね考えればここに2つはまだボディが多分入るかな。もっと言うとボディね3台も入れる必要ないと思うので、多分1台と予備機入れてもう1個ぐらいレンズをね横にかまして入れれば、合計でレンズが3本ボディが2本、それぐらい入るバッグになりますので、非常に使い勝手もねいいんじゃないかなと思います。あとですね、このバッグのこの中なんですが、カメラだけじゃなくてこのね立派な MacBook ね Pro かなはい、これがね入ります。見えますか？ここ後ろにそれとは専用のちゃんとノートパソコン用のサイズが入る。しっかりねしっかり下まで行きます。これこの底までで、こっちの大きい部分の底にはこの別の仕切りがあって、このさっきのこちらのですねこれとは干渉しない、ここにちゃんと底がある、底があって、ノートはここまで来ます。だから上から見てもノートがはみ出るっていうことは16インチの、MacBook しっかりねガードされます。そうそう、なんかカタログ的にはなんか 15.6 インチまでぐらいのこと書いてあるんですけど、でもしっかり入ります。はい、結構この金具がねいいんだよね。しっかりしてて結構高級感ある金具で、こういう形でしっかり金属製のねかっこいい、デザイン的にもいいんじゃないかなと。ではめる時にこういう感じと機能性はもう十分
なものじゃないかなと。デザインもねこれちょっと迷彩色じゃないけどなんかグリーンなんですけどね、こいつはねちょっと若干黒とグリーンの、はい、でここに K&F コンセプトの、ね、ロゴ、これゴム製なんで、比較的こう柔軟な感じでぶつけてもなんかよくこういうのってプレートで金属だったりするんだけど、そういったのがなんか他の僕なんか特に建築だと新築の家とかね新築の建物行くとこういうので意外と壁傷つけちゃったりとかするのが怖いんですが、これゴムなのでね安心です結構。であとここにまだポケットがねここ正面背中のトップに2つついてると。キャスター付きのよく転がるカメラバッグっていうのがあるんですよ。僕もシンクタンクのキャリーのバッグ使ってるんですが、そこの手すりを伸ばしたところにこれ引き付けられる。キャリーこう伸ばしておいてここの穴通して入れておけばそのキャリーの上にこのカバンが乗っかるという、こういう差し込むところがちゃんと1箇所あって、であとここはねしっかりこういうクッション材、ついてます。背中と腰のところですね。はい。ちょっと背負っていただいてもいいですか。背負いましょうか。はい。こんな感じ。これいいですね。かっこいいですね。かっこいいですか。いい感じです。まあちょっとなんかカメラ1台で、ちょっとしたそういう時ね、そういう時にちょうどいいかなっていうサイズ感です。何よりもねやっぱね軽いわ。軽い。これで今レンズ2本と、ね、ボディ2台入ってるんですが、やっぱりね軽い、軽く感じる、非常に使い勝手のいいそんなバッグです。加古さん的にはこう総評として、はい、プロがこう使う上で、このバッグはいかがでしょうか。もうね多分十分、業務的に台数とかね数を入れなきゃいけないっていうことになるとちょっとやっぱりボリューム的には小さいんだけど、必要最低限な時だとかね荷物を少なくしておきたいとか、そういった時にはちょうどいいサイズ感だと思うし、何よりもねこのクッション材しっかり思ったよりしっかりしてる、厚みもそんな薄っぺらいやわなものじゃないので、多分さっき 1DX と R5 ね、それなりの値段のするカメラ2つ入れましたが、そんなに不安にはならない。それでも雑なねの投げたりとかぶつけたりとかはしてはまずいかもしれませんが、それでもね結構安心できるバッグだというふうに思いますので、ぜひ皆さんにもお勧めしたいと思います。これですね、ボディはなんか1個ぐらい入れて、でまたレンズ。そうレンズで、あとそれ以外のなんかもしかしたら例えばバックパッカーじゃないけど宿泊キャンプとか行く時にはそういった着替えだとか、なんか他のものの道具だとかをこっち、僕はもうカメラを入れることしか考えてないのでカメラばっか入れるんですけど、そうじゃない人に関してはこの部分にちゃんといろんなねものが入ると思いますので、結構それがねほんと大きいからこんだけ伸ばせますんでね最高。かなりの着替えもどうなんだろう2泊分、冬だとちょっと厳しいかもしれないですけど、2泊分ぐらいは入るんじゃないかなと思いますよ。クリスマスセール中で少しお値打ちになってると思いますので、通常価格9039円に棒線引っ張ってあってですね、税込み6546円。安いですね。安いですよ。そんだけの機能があって6500円。そう6500円。結構いいですね。でこれまたK&F さんのね、直接の通販サイトがあるので、そこにアドレスリンク概要欄にまた貼っておきますので、そちらからアクセスしていただいて、クリスマスのセールにぜひ間に合うようにですね皆さんご購入いただいたらと思います。これちょっといつまでのねセールなのかとか僕全く分かりませんので、その辺ちょっと責任持てませんので、早く方がいいんじゃないかなと。今月中かもしれませんし、25日で終わるかもしれないので、その辺は皆さんのご判断でお任せしたいと思いますが、一応そういったね、カバンをK&F さん、送っていただきましたので今日は紹介の方をさせていただきました。じゃあ、こういった形でねまた機材のレビューも含めてね、建物だけじゃなくて、僕が建築写真家として、日頃使っているものだったり、こういったねものを紹介していきたいと思いますので、チャンネル登録の方と高評価の方ぜひよろしくお願いしたいと思います。今日もどうもありがとうございました。